さあ来た。さあ来たのかい？来たと思うよ。本当に？本当に。本当に来たのかい？うん。あ、スタートしちゃった。おい。はい、ということで皆様こんばんにちは、おついちでございます。はい、おとじゃです。はい、ゲリラライブ第3弾なんだっけ、レイヤーズオブフィア。どこかで聞いたことあるタイトルと似てるね。あー、ムーク・オブ・ヒアーみたいなね。ムーク・オブ・ヒアーね、ありましたけどね。過去にありましたね、俺がね。ありましたね。これでも英語だからあなたがちょっとサポートしてね。あ、わかった。ストーリーは？ストーリーはね、なんかね、なんか画家さんがいて、はい、その人が狂っちゃってるんだけど、あらば、まあ、そのなぜ狂ってしまったかをこう、うん、調べていくとおいうストーリーらしいです。あんまりこう自分誰なん自分誰なんだろうね。なんかね、あんまりそのおう、綺麗だね、綺麗だね。お、まあ、プレイヤーおついちで、ええ、プレイヤーおついち、アドバイザーおとじゃでやっていきたいと思います。はい、わあ、映画飾ってあるね。すごいね、たかが子供をね、刺さってるけど、なんか雷が鳴ってますね。それとか触らないのか。なんかね、触れるところが、あ、これで、あ、そうやって表示されるわけね。そう、これで、こ、何このサック。これはなんだ、餌とか、なんかこれ、犬にこう、かぶせるやつでしょ。あ、かぶせるやつか、うん、そうだね。ワンちゃんがこう、凶暴なワンちゃんとかはそれをかぶせて噛まれないようにするみたいなね。で、コントローラーで遊んでるんでしょ。コントローラーでやってます。ここにも絵画があるね。いや、すごい綺麗だすけどね。綺麗だすけどね。まあ、雨が最初降ってたと思うけど、はい、家の中に入って。何これ、あのほら、俺ペナンブラとかやってたけど、うん、アウトラストとかもそうだけど、これ少しずつ開けられるの？これ L トリガーで、R トリガーか、R トリガーで引っ張って、で、ゆっくり開けられる？右スティックで、あ、ゆっくり開けられる。おー、多分重要になってくるんだろうね、そういう動きが。だろうね。これ怖いですよねっていうのがありますが、怖いんですかね。怖いんですか。僕たちは、これは本当に完全2人とも初見なので、うん、やったことないです。はい、開けちゃいます。おトリンフ、トリンフアーティストズトリンフ、トライアンフギャラリーオープニングオーズのなんか展示会なのかな。あ、でもなんかところどころこれ消してあるね。消してありますね。なんだろうね。で、いろんなとこ開けられる。どんどん開けていきましょう。開けていきましょう。おう、あ、お、お、絵が、しかもよくある、んピッ、ん、ん、みたい。うわー、あー、怖い。二人が、これ多分夫婦なんでしょうね。そうですね、左側じゃあこの家主かね。でも主人公家主ってことだよね。でも入り口から入ってきてるんだから。あ、確かに。どういうことだ、どういうことですかね。もっと音楽は怖いな。もっとゲームの音を大きくした方がいいんじゃないですか、おついさん。いいですか。あ、いいんじゃない、そんぐらいで。はい。あー、すごい広い家ですね。まあ、一回まず何あれ、外の電球がピカピカになってたね。あー、そういうこと。おお。あの首輪が、犬でも飼ってたのかな。犬飼ってんじゃん。犬だね、犬の名前が書いてあると思う、首輪。なんだ、ちょっとポ、ポ、ポープ、ポップ、ポップか？ポップか？K-E-L？ P-O-P-K-E-L か？ポップか？ポップか？あ、こうすると見やすい。ポップかなのか？ポックン。ポックンでいいんじゃない？まあ、ポップでいいよ、ポップで。ポップで？ポップくんの首輪があって、へぇー、この上はなんか。なんか、あー、なその、絵描く人だったらそれ全部。あー、スケッチみたいなやつか。ろうそくが近くにあると危ねえんだけどな。なんだこれ。Dear sir, we want to please try and touch our final one in the next chapter. なんかあれですね、届いてますね、裁判所みたいなところから。で、なんか出頭しろみたいな感じかな。出頭ってわけじゃないけど、もう次までの稽古までになんかしてください。ああ、なるほど。金とかじゃない？あ、でね、私もう始まる前からお酒飲んでるんでね、あんまり期待しないでください。今日は僕らが飲んでるのはこれなんですか？ラドラー。ラドラーの新しいの出たんだね。そう、ブラッドオレンジ&レモンっていうのね。はい、じゃあということで、乾杯。はい、乾杯。乾杯。はい。わあ、中身入ってねえ音だな、カシャンって。あ、美味しい。これ美味しいね。さあ、
じゃあどんどん入っていきましょう。あ、台所だね。台所ですね。すげえ食材ある。え、なんかワインが、あ、ワインが、あ、さっきパリンって言ったらワインが落ちたってこと。あ、何、これで中止ができる。ズームイン、ズームイン、わ、タイルのテカリ具合とか、あなたのタイルにズームイン、つまんない。あー、そこはあれだ、ほらこれ魔女の宅急便とかでさ、あ、タイのなん、私嫌いなのよね、ニシンのパイ。って感じだね、下も開く、下もあるね。あ、いや違う、普通にただの引き出しじゃないかな。あ、まあ開けられるんですね、いろんなところが開けられますね。おお、おお、うん、ああ、だからすっごいね、綺麗だね。いやいや、この家台所に絵飾ってあるよ、すごい。やっぱりこう、まあ、画家さんですから、儲かるんでしょうな。はい。しゃがみ、しゃがみとかない。特に、あ、そんなにこう、なんだろう、何、こじゃれたアクションはないね。単純にもう掴んで開けるとかそれぐらいしかない。ああ、ユニティやっぱエンジンは綺麗だね。最近よく使われてますけどね。うん、ポテチ美味しい。なに、なに、いや、なんか今ドアの音しなかった、ガチャッと。そうしたような気がするんだけど、どんどん調べて、開けて。なんもないね。ジャムとかあるのか。あ、ここはなんもないんだね。でっかい台所だな。ね、これなに、これなに、これな、右の、これ、それ、それ、それなんなの、アイロンみたいなあるけど。アイロン、アイロンっぽいじゃん。ピザ、ピザ窯、これでもこれあれでしょ、炭とかをこう、うん、そうそうそう、起こすときには使うやつでしょ。ここで火起こすの、うん、本当。これをガッチョン、うん、はあ、開けましょうか。あー、でまああれだね、いろいろ物置ってわけじゃないけど、そうだね、食材の使わないのとかここに置いとくんだね。あー、そっちは少し明るいけど、こっち俺の画面はすごい暗いからね。まあ雰囲気出ていいんじゃないですか。雰囲気出てますね。なんかここは貯蔵庫みたいな感じかなだね。さあ、まあいいや、うん、とりあえずここは何もないのか。ここもない。何もないな。よし、行くぞ、早くして。なんか歌聞こえる？うん、多分 BGM だね。わお、大きなフル時計だね。今何時？今0時10分ぐらいですね。電気がついてて筆があって、まあ、鉛筆があるんだね。画家さんのところだね。これ、うわ、こういうところになんか、これはハリーがいたとこだね。お、時計だ、時計だ、止まってる。すごい、いろいろ見られるんだね。ね、まあもうなんかひび入ってるから、多分落ちて壊れちゃったんだろうね。そうだね。特になんもないですね。うん、はあ、んで、何だこれ。なんか貼ってある。アイドンと。I didn't touch the workshop. Just the room I use one and only in Finland. All things are done. Have a nice day. まあ。まあ、ナイスデーと。いい天気。いい天気だと。いい天気じゃないんだけどね、別に。いい日よって。おー、だ、まだ早い、まだ早い。まだ早い。そっちもまだ早い。そっちもまだ早い。近とかやだよ。そっちじゃなくて、左、左、左。左？左の、そう、そうそう、ちょっと空いてるとこから調べていこう。もう。はっしゃ。これ、これは洗面所ですね。怖いな。で、基本的に海外はあれだよね。トイレと、うん、あのバスというか、あ、バストイレ一緒のやつだね。うわ、見たくない、ここ。外とかこれなんか置いてるよ。あー、アーチレスフォーズ3666ロー、これあの新伝票、診断書みたいな感じかな、の領収書というか。あ、はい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 。あ、なるほど、違ったらごめんね。うん、まあその辺はね、日本語化はねまだされてないので、まあなるかどうかもちょっとわからない状態ですね。なんかこれも結局ね、そう、開けとこうか。はあ、はあ、はあ、おお、タオルが、タオルがちゃんと入れてありますね。几帳面ですね。ふん、お、なんかある。お、
ラットポイズン。ああ、殺虫。殺虫じゃなくて、なんて言うんだっけね。殺素剤。うん、ネズミを。そうだね。駆除するやつですな。うん、これを食べるんかな。おずいさんが。うん。そうすると、俺が。死ぬわな。おお。ああ、まあ、主人公は多分写真に写ってたし、やめなさいって。すごい軽快な。すげえ垂直に動くな。ああ、もう主人公さっきの写真に写ってた人じゃない？すごいバロンだね。だね。なんかイギリスっぽいね。そうだね。いいおじさまだね。水出る？水は。そっちは水で？いや、そっちは出ないよ。出ない？うちお湯？出ないね。おお。ああ。溢れちゃうよ。なんで流れないのこれ？おお、え、すごい。なぜ右はひねっても出ないのか。あ、なんか。なんだこれ。おお、電気あるじゃん。電気つくじゃないかい。おお、なんでこんなちょっとこうこのこのなんつうの鏡ガス悪いの。曇りガラスなのかな。こうカルキがいっぱいくっついちゃったみたいな。すごい首が首が。早くしなさい。はい、すみません。水出ないと。電気はつけとこうかね。まあ、それ通り流せるんじゃないの。嘘でしょ。いや、上ほら、そこの引っ張るやつが通れないほんとだ。俺、イギリス行った時これだったわ。あ、そうなんだ。じゃあ、やっぱりイギリスなのかな。まあ、芸術の都だと。それはフランスかもよ。うん。まあ、でも英語だからさ、書いてあるの。あ、まあ、確か。お、化粧のやつじゃないこれ、シュッシュッシュッ。そうだね。パフュームだ。パフューム。特に何もないのかな。うん、あ、でも女性がいるってこと。でもいや奥さんいたでしょ。あ、そうか。いやだってなんか奥さんと暮らしてるんでしょ。え、嘘、なんか別れちゃったとかじゃないの。こう狂っちゃう理由。そう、奥さんも勝手にもう出てっちゃったみたいな。ここはやめなさい。物置だね。これは物置か。これ電気ないのかい。あった。あーどうまめで一球がちゃう。おおー、ネズミ取るじゃん。どんだけこんな絶対出てこれないじゃん。そこ締めりゃいいじゃねえかよ。いや俺ほら倒さない限りにはな、もういくらでも。あ、何これ。あ、ほら電球。あ、電球これすごい出方したな今。俺足元見て。あ、いった動かしちゃったね。うん、他に何かないのかい。これはだから1個ぐらい取れないの。こうないね。ないのか。まあ、ネズミが随分と困ってるみたいですね。そうですね。多分絵とかもかじっちゃうだろうね。ああ、なるほど、そういうことか。困る、うん、でもまだそのネズミとか普通にいるからだいぶちょっと昔、うん、そうだね。なんでしょうね、現代って感じじゃないね。100年以上前ぐらいとかかな。電気はあると考えたら、ね、どっち行く。左行こう。こっち近いっちゃうとちょっと左ちょっと、あ、開かないか。開かないんだ。じゃあ近い行こうか。いや、なんか2階もあるけど。どっち行く。どっちがいい。じゃんけんで決める。あ、近い行こう。ああ、そう。まずは下を調べて。ちょっと下見てヤバげだった方がいいな。ヤバそう。ヤバい。え、暗っ。うわー、あー、これ上行った方がいいな。これ上行こうか。暗すぎるな。うん、いくらなんでも暗すぎないか、これ。これ電気あんじゃん。あ、近所。どうする。任せるよ。プレイしてるのはあなたな。ああ、じゃあ下行こうか。はい、俺ポテチ食う。ああ、お前なんでポテチ食ってんだよ。馬じゃないよ、ほんとに。おお。ちょっと俺飲もう、取りに行ってくる。おい、あの野郎ほんとに適当だな。ここは何だろうね。だいたい地下なんていうとなんか物置とかそういう感じで使いそうなもんですがね。全くね、人の家の冷蔵庫を勝手に開けてお酒を取ってくる。おお、チューチューしってる。俺が買った酒だわ。確かに。あ、メガネだよ。あ、壊れてるね。あ、壊れてるね。おしゃれさんですね、こんなサングラスみたいなの。和弘ミラーっぽいね。なんだ？ああ、破片が。破片があるね。うわあ！
デッサン用の人形だね。なんだよ、なんでこんなのがあるんだよ、なんだこれ。画家だもん。んちょちょ、こっちはなんだ。ん、あ、床が腐ってるね。ね、こわっ。お、しかも奥になんか絵があるし。うん、子供の画家、子供の画家、え、子供の子供の画家じゃなくて、子供用の、こわっ、ズームするんじゃないよ。こわっ、こんなところにもスープ。流しとこ、あ、出るね。流しとこ、そのままにしとこ、うん、何か来たら止まるかもしれない。そう、どっから来たの。あ、そっちは、そっち、うん、こっち暗いな。どっかに鍵があるんじゃない。鍵、あ、バイオリン、バイオリンだ。弾けないのかな。いや、弾けないでしょう。弦はついてるけどね、うん、あれがない、弾くやつが。こっちは裏とか、ジャンプも特にないのか。まあ、ジャンプするような、あれでもな。どうやって俺は撮ってるのこれ。ん、いや、もうそれ上に今コスパイダーマンみたいな感じついてるんでしょ。うそーのー、当たり前でしょうが。マジでスパイダーマンみたいに株の上の方についてるんだよ。どんだけ身体能力高いんだよ、スパイダーマン。スパイダーショー。こっちの奥とかあるんじゃないの。なんか鍵落ちてたじゃん今。うっそ、左奥。え、ごめん、嘘。嘘でしょ。なんか草が生えてた。ああ、うわ、もうないな、下は特に。うん、上行こう。ないよね、ないね。うん、さあ上行きましょう。じゃあ2階に行くか。外国の家は広いね。広いね。お金持ちの家っぽいけどね。皆さんちゃんと見れてんのかな、問題なく。わっ、すごい、引き出し一個一個開けられんじゃん。うん、またなんかあるね。マイラブ、奥さんの手紙かな。そうだね。 I love you so, I love you so much って書いてあるね。ディフィカルト。あ、ほら、うん、ポテチおいしい。おい、なんもない。二段目は？でっかく引っ掛けます。ああ、なるほど。お、なんか道章があるぞ。うん、下は？あ、鍵がかかってる。二段目が装備が、装備が、普通服が入ってるね。装備が入ってますけど。うん、3段目は鍵が上がってると。鍵とか見っけんなくちゃいけないのかな。とりあえず現状多分ここに行かなくちゃいけないんだろうな。それのための鍵を探さなくちゃいけないんじゃないかな。怖っ。え、なん、え、あ、2階建てか。広いだね。広いね。ピアノがあるよ。うん、楽譜、燃えてる。なんで燃えてるの。その辺も絵だらけだな。でもやめなさい。おーい、びっくりした。やめなさい、言ったでしょ。怒られた。ワインオープン。おあ、もう弾けない。ちょっと、もうボリボリしてないでよ、ほんとに。ん？んじゃないよ、ほんとに。おい、ごめん、ボール落とした、俺。おい、お前か。ここは？ここも鍵かかって。ちょっと手前の空いてる方から見なさいよ。もうなんでそんなちょっとヤバそうなんだよ。ここヤバいね。なんだろう、子供部屋か。ここ？ここは何もでもなさげだけどね。うん。下は？お、なんか。お、これ。一番すごいなんかできそうなものが全く触れない。全く触れないぞこれ。ああ、触れない。おう、
トゥルーヒストゥルーストーリー、真実の物語。トゥルーストーリー、うん、誰が書いたんだろう。分厚い本だな。なんて書いてあるの。ドライアン、ドリアン・グレイの、ドリアン・グレイさんの写真、写真 Was it true or wrong?Lead to find out。 はあ、書斎だね。書斎か。すごいなんか、これ怖くねえか、おい。こんな書斎やだよ、俺は。電気ないの、電気。あ、よいしょ。これなんだ。何もない。下は開けられない。ん？なんかあるな。あ、あれか。よいしょ。閉めて。OK。椅子倒したまんまだよ、ほんとに。もう。台を立てかけといてください、お父ちゃん。うん。んじゃないよ。はぁ。光の、あれがすごいな。これ何これ、こんなもん飾っとくバカいるの、ほんと。何か意味があるんでしょう。絵というものは全て書き手のね、いろんな思いが込められてますから。ああ、なるほどね。お、なんだよ、怪しいな。ん？あ、上に書きあんじゃん。うん、いや、その前にほら、My dear friend, let me ask you one simple questionHave you completely lost your goddamn mind? Your old pal, Liam Brixton, Paynantaka Publishing Ltd. And using I'm already payment in advance. Please get your shit to go there. なんかどっか。てくれみたいな。ああ、鍵取った。うん。あ、赤ずきんですな。赤ずきんちゃんだ。しかも右に、おう、おう、赤ずきんちゃんは狼に出会いました。食べられてる。赤ずきちゃんを食べてしまいました。ナチュラルに食べてこれ絵から出てきてんのかな。わからんと。なんか、そして、お、え、うん、あ、おばあちゃんを食べちゃって、おばあちゃんになりすまして、赤ずきんも食べちゃいました。ちゃんちゃん、ちゃんちゃん、なんでや。それだけ。それだけだね。ただなんか、あの鍵、あ、これは赤ずきんだったよ、ずっと。ずっと赤ずきんだったよ、今。ずっと赤ずきんだったね。なんだった。なんか僕らが知ってる同様とは違うね。ちゃんと見た方がいいんじゃないですか。同様というか、童話か。まあ、操作しづらいんですか、それ。なんかね、急にね、スッて行ったりするんだよね。赤ずきんちゃん見てます。赤ずきんちゃん前に入りました。でも普通に行って、で、先回りしておばあちゃんを食べて、おばあちゃんになりすまして、赤ずきんちゃんも食べちゃいました。で、終わり。終わり。終わりだ。終わりだね。怖っ。まあ、そういう話で、話、いや、あ、でも本当は怖いグリム童話とかあんじゃん、よく。本当はこういう解釈だったんだけど、それをこう子供用にこう書き換えられてるのが現在世に伝わってる童話っていうのはよくありますけどね。ありましたね。ええ、まあいいや、とりあえずここはこれで。次のおつまみは、次のおつまみ、ビーフジャーキーだ。厚切りビーフジャーキーだ。本当だ。ちょっと一個ちょうだいよ、早く。いいよ。まったく、早くしなさいよ。おい、うわ、すげえ。おー、3枚しか入ってない。少ない。OK。 あ、これは買った、買った、買って、うん、もういった、この人食いきんない。こっちに部屋が2つ、うん、っていうか、空いてる方から血がついてる。血がついてるよ、これワインかな。ワインじゃないかな。リトルビニーパートナーズ
got another problem? Call me why? I don't know that とかかんとか。あ、ネズミ駆除業者みたいな感じだね。ですね。これワインか？なんか染み込んでんぞこれ。ほら。うん。ラジオが鳴ってるね。寝室だ。ラジオっていうか蓄音機か。うん。レコードだ。うん。止まらないよ。え？止まったよ。止まったの？止めてないよ。何も？これは？あ、よいしょ。The new face of music。オペラの新聞です。広告です。ああ、奥さんがオペラ歌手とか。そうだね。うん。服だね。うん？女性ものの服がさっきからないね。あ、そうだね。そういえば、やっぱ奥さん若いなんじゃない？おお、割れてる。別れたんじゃないの？この、うん、あかん。こいつはあかんって。軽く俺死んだもん今。おでやるこれ。お題する食べたい？うん？これ、うん、まだまだいいか。まだいいよ。うんもっとやばくなった、うん、もっとやばくなったらやなんで包帯みたいのが包帯だね、うん、なんだ怪我怪我してたんこんなところに置かないでしょ包帯なんかすぐこっちは何もないそして寝室も何もないベッドいいベッドのこれダブルサイズですかねうーんいやキングぐらいあるでしょキングぐらいあるいやダブルかダブルじゃない向こうの外国のダブルサイズぐらいじゃない？だからそれどっち側にも、なんつうの、何かついてるっていうか。ね、ベッドエンドがついてますけどね。そうだね、あの、海外ってこっちの足の方にもこれつけるよね。なんでだろうね。ね。見えないじゃんね。うん。外は雨が降ってると。雨と落ち着くんだよね、俺ね。あなた雨好きだもんね。うん、雨みたいな男だからね。ん覚えとけよ雨が降る夜背中にあーおいおい怖い怖い怖いっていうかあんだけ酒のボトルがあるってことは酒に入り浸ってんじゃないですか開かないしかもこの鍵じゃないんだんじゃとなると一応鍵を持ってるのは分かってるね右下の画面そうだね1個あるからねこれは完全に下の鍵なんじゃないかなこっちはここも鍵あここも開かないああ子供部屋行くのこれいたんだねああ完全に子供部屋だわ積み木がねおいなんてことするんだいいや、うん、ごめんねジャンプできないからさまあ、こういうのは意外とヒントにいやー穴特に意味はないですよああないかでもほああないかそれはどうやってこれを開けてるんだいいや手伸ばしてこんなに伸びるのはナメク星人ぐらいしかいないぞナメク星人でしょ今ああ確かに随分とさ物があるように見えるけど、うん、ないよねないねあらま、あらま、お父さんとお母さんとお母さん怖くない娘、お母さんなんか落ち武者になってる落ち武者みたいになってるけど、ね、なんだろうなんもない下はおもちゃが入ってる女の子かな娘だね、うん、完全に娘だねなんかあおもちゃの兵隊だ。おもちゃの兵隊だ。イギリスだな、完全に。だねー。うん。騎兵隊っぽいような感じで入ってる。うん、あ、びっくりした何が影かよ。はぁ、あ、ほら。影じゃん。外に木があるんでしょ
なんか生首が浮いてんのかと思った。なんでや怖っ。サラダ、なんでサラが置いたんだ。お名前がサラなのかな。ほらガラガラだよこれ。ガラガラだ、うん、まあ一通り調べたね。でもその鍵であそこ開けられるんじゃないだろうね。行こう行こうか。なんか顔が映ってないな。不気味だな。人っぽい人みたい。さっきのがあれかな、ポップちゃんかな。あ、犬、うん、かもね。すん、なんでこんな絵が。このおっさん超怖いんだけど。ん、笑顔のおじいさんじゃん。じゃあ、あ、鍵を取るとそこの鍵を開けるところはこのマークが出ると。マークになってるね。